夜中にいきなりさ、いつ空いてるのってライン。君とはもう3年くらい会ってないのにどうしたの？あの頃僕たちはさ、何でもできる気がしてた。2人で海に行ってはたくさん写真撮ったね。でも見てよ今の僕を、クズになった僕を。人を傷つけてまた泣かせても何も感じ取